ネオンとこで一回出たね。おお、ボイルしたわ。近いけどちょっとずれた。これカービングターンでネチネチ作戦効くんじゃないの。フレックスローラー、いや、キワ、これは出ちゃうでしょ。お、出た。一箇所でネチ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 できるから、バイトチャンスいっぱい作れるね、このルアー。うわ、出た。あー、乗ったんだけどね、今乗ったんだけどね。あんまり近寄らない方がいいか。こういう動きシーバス好きだよね。カービングターンいいかもしんないよ、これ。うわ、出た、すげえ。おっしゃ、乗ったすげえ、フレックスローラーねえ、ビッグベイトなのにこの微妙なサイズ感が当たった、すげえよビッグバイトちょいちっちゃな、この感じがいいんだろうね。いやー、いい出方した。楽しいよこれ。壁際、あー、食った。フレックスローラー食ったね。カービングターン中に来ましたよ。はいはいはい、おー、よいしょ、よいしょ、おお、はい、フレックスローラーに鈴木くん何投目かで来たね。カービングターンさせてたら食いましたよ。じゃあ逃がしてあげます。イエイ。フレックスローラーで良かったよ今。いきなりね、壁際をうねうねさせたら、まあ、カービングターンってやつですかね、しっかりとバイトに持ち込みました。イエイ。お、よっしゃ、フレックスローラー来た。お、どうだいどうだい、すげえ引くけど、フレックスローラー、うう元気っ子、ありがとう。よいしょ。イスタイルの最新のね、フレックスローラーに来てくれましたよ。いい感じの鈴木。カービングターンをね、ちょこちょこしてるとね、下から湧いてきてくれるんですよね。いい感じですよ。ボイル打ちだね、ものに。あ、バレた。すげえなあ。すげえ。ジョイクロ入れたら入れたで釣れるんだろうけど、にしたって使いやすいなあ。なんだろう、3連ジョイントのルアーでばっかね最近やってたから、こういうやっぱ2連ジョイントをクイックイってカービングターンさせるのもいいね。うお、うわ、食った。うわ、バレた。ちっちゃかったね。いやでもパシャーっていい出方したね今。超いい出方したよ。うわありがとうありがとういい出方選手権、君
今日ね、いい出方選手権ナンバーワンで、いやーいいサイズ、もうビッグベイトでボコボコにでかいのが釣れる、いいシーズンです。よいしょ、いけかな、よいしょ。さあフレックスローラー、いいサイズがもう、おお、ボコボコに釣れてくるね。えちょうどいいサイズ感なんだろうね。超巨大でもなく、ちっちゃすぎもせず、大活躍してくれてますよ。